お昼のサーフィンは生見海岸に来ております。今台風の15号が沖の方にいてまして、こっちの方には来ないみたいなんですけど、なんかこうちょっと沖の方は北へ登っていくようで、その波が今日からやってきてるみたいです。昨日までも本当にずっと小波でちっちゃい波で、しかも風が入ってもうバッタンだったんですけど、やっとですね、やっとこの昼からって感じです。今朝もまだセットたまにまとまって入ってたんですけど、でも全然今みたいには上がってなくてって感じだったんですけど、今波チェック来たらびっくりしました。もうないもんなんかなと思って朝の感覚で行ってたんですけど、多分ね数パーセント胸ぐらいあると思います。ずっと見てたわけじゃないんで、どれが数パーセントかも分かんないんですけど、でもそういうのも入るってことでしょう。15分30分に1回とかのそれぐらいのスパンかも分かんないんですけど、でもそんなに一列のダンパーではないようには見えるんですけど、でも結構ワイドなので、その切れ目をちょうど当てれるかどうかですね。でも昨日まで小波とはいえ、その小波の中、昨日も一昨日も頑張って今回の15号のために練習してましたんで、今日はどれくらいその成果が出るか頑張って自信を持ってやっていこうと思いますまた出てきたら乗ってるかもわかんないですけど、とりあえず行きます頑張ってまいります。本日もよろしくお願いいたします。行ってきます。
サイズは多分やっぱりスーパーセット胸ぐらいだったと思うんですけど、波数がめちゃくちゃ多くて、結構ねインサイドで、出ていくの沖に行くの大変でしたね。ガッポンガッポン食らうんでということで、またこれ明日の方がね波上がるらしいので、綺麗に上がってくれることを願うだけですね。ちょっと波数減ってもらって、風なくなってもらってまた明日もやっていきたいと思います。本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ではまたお会いいたしましょう。失礼いたします。さよならです。Time moves slow. What
what you need, so what you need. I'm in the earth, let my